外は寒いです。今日は3月の初旬ですが、このように気温は2度です。モデルハウスの中の温度をハンディで測ってみたいと思います。玄関は今このような温度になっております。それでは測ってみます。続いてトイレですね。続いてお風呂場です。以上がモデルハウスの温度でした。